森林を守り、森林の持つ公益的機能を発揮させるために地産事業であったり保安林、林地開発、また森林情報の整備、活用、管理といった業務など幅広い業務を行っております。私は、造林事業という補助事業を持っていまして、造林事業といいますのは県内各地毎年民間の事業体ですとか市町村といった方々が森林整備をやられてますので、その森林整備に対しまして支援を行っているというものになります。県産材の生産拡大や加工体制の強化、あとは県産材の利用促進を行っています。私は利用促進の方を担当していまして、住宅や公共施設の整備の補助であったり森林調査で外に出ることも多いです。面積であったり、あとは生えている木の樹高や太さを測ったりします。地産事業は山崩れや地滑り、あとは雪崩、落石といった被害から県民の方々の暮らしを守るために地産施設といったものを設置したりして、災害の未然防止や災害の復旧といった業務を行っています。造林事業が7億円程度の予算額ではありまして、非常に大きな予算を扱ってます。そういうところもあって、責任感を持ってその予算の執行ですとか管理っていうのを行ってますので、そこにこうやりがいというのを感じています。ずっと新潟県に大学時代もいたので、新潟県で働きたいという思いがありましたし、で大学生時代の時に県庁のインターンシップに参加しまして、そこで2週間地産課で、いろんな業務を体験させてもらって、森林を守るだけではなく育てたり使ったりといった幅広い業務内容に魅力を感じて県職員を選びました。林業って言っても仕事内容は本当にいろいろあって、私が担当しているのもほんの一部なんですけど、いろいろと経験を積んでいく中でその森林林業関係の知識を身につけられると思いますし、現場に出た時に野生動物に会えたり、あとキノコとか山菜を見つけたりとか、そういう面白さもあるので、自然が好きな方にはぜひ林業職を希望してほしいなと思います。県職員の仕事は業務の内容の幅が広くて、必ず皆さん一人一人に強みっていうのが活かせる仕事があると思います。仕事の環境はとてもいいと思うので、学生に限らず社会人の方で、U ターンとかを考えている方も県職員を選択肢の一つとしてぜひ考えてもらいたいと思います。